の人、ちょいと遊んでいきませんかね。いい小遣い銭になりますよ。これが侍に見えんか。いえいえ、この節お侍も坊さんもみんなやってますよ。時代の移り変わりってな、恐ろしいもんですね。さあどうぞ。雪道やよ、刀の研ぎのこともあるしな。構わんか。長はん。長方ないか。お坊さんもどうぞ。長はん。長半駒揃いました。勝負。ウニの半。半と出ました。じゃダメだ。おい。お侍さん。大した月ですね。うん。どうでしょう。お持ちの駒札全部。足と差しで願いますか。よし。その代わり多め米にしてもらえてんで。急がない。おい。へい。入ります。お侍さんからどうぞ。米。お米。勝負。才の目は多め。足の勝ちです。ご中将様。いや、すっかりやられましたね。いやいや、私もね、イカ様と分かってればお止めしたんですが、後で分かったもんですから。よく横から口を出す男だな。何なんだお前は。え、私はね、文字と言いましてね、この宿場町で傘と提灯を商っております。さっきの勝負がイカ様だと。そうですよ、そうなんですよ。あれはね、毛返しというからくりで、壺の中に髪の毛を三角形に張り巡らせて、ちょっとした引き具合でサイコロを転がすんです。はじめに壺を伏せるとき、思い通りの目を出せる壺振りの指先の神経と勘が大事だそうです。いやー、うまく壺を取り替えやがったもんだ。騙されるということは、騙す人間が悪いということはもちろんだが、騙される人間にも罪がある。騙される人間がなければ、騙す方は自然と恐れ縮こまってしまうだろう。しかし、やっぱり嘘はいかん。
時にどちらに？分からん。ああ、とにかく俺がいけないんだ。刀を研ぎに出したいばっかりに博打に手を出してつってんてんにおなりに、旦那が一文無しになったのも少しは私に責任がありますからね。旦那はやめてくれ。名前がある。番学。番学。強そうな名前ですね。そうだ、強いぞ。ですからね、そのお詫びとしてその刀の研ぎ台とやらを私に立て替えさせてもらえませんか。研ぎ師も知ってますし。それはいかん。その代わり私の仕事を手伝っていただくという。仕事なんだ、用心棒か。いやいや、そんな物騒な切った張ったじゃなくて傘張りですよ。傘張り。今の若い者はこういう仕事を嫌がりましてね。あ、あれが研ぎ師銀蔵の家ですよ。しかし旦那。いやいや、万学さん、いや言っときますけどね、研ぎ師としては名人に近いんですが、とても偏屈な男ですから気をつけて。刀を研いでほしいそうだ。仕事が溜まってるんでな。そこをなんとか急いでくれねえか。傘張りや提灯張りのようにはいかねえからな。何言ってんだよ。この間も雨にあって困ってた時、俺の傘でずぶ濡れにならねえで済んだじゃないか。とにかくどんな生蔵か見せてもらいましょうか。おい、どうしたんだよ。こんな技物を見るのは久しぶりだ。反りといい、湧き上がるような色合いといい、吸い込まれるようだ。見事というほかはねえ。碧光平、師匠の大垣修二郎先生にいただいたものだ。やってくれるか。やらせていただきましょう。ただし火数はちょっといただかねえと。任せた。お侍が丸腰じゃ格好がつかねえでしょう。こいつをどうぞ。それはありがたい。竹光だ。新之助さん。無事にお渡しになった。それが知恵さん、途中で巾着切りの女に大事な品を盗まれた。面目ない。乾新之助、一生の不覚、
すぐ気がついて後を追ったのだが見失ってしまって、あれがないと士官の話が絶望だ。せっかく千恵さんから譲り受けた品を。さあ行きましょう。え、探すのですよ、その巾着切りの女を。どこにいるか。だから探すのですよ。さあ。お待ちなさい。なんだ、何者か。お前には用はない、動きな。何、赤ちょうちんという居酒屋に勤めてる千恵さんだね。会えてよかった。私は海産問屋をやっている月宮万兵衛と申しやす。私に何の用です。先刻お店へ伺ったら出かけたということで。だから私に例の品を売っていただけませんか。え、とぼけちゃいけません。あんたの素性は先刻承知してるんだ。素直に渡してもらえませんか。でないと気の荒い後ろの連中が。さっきお預けした品お返しくださいません。人違いじゃないのか。いいえ、確かにあんたよ。何を言ってるんだこの女。とぼけてないでいい加減返してくださいよ。だから何を。預けた品物ですよ。さあ早く。お待ち。おさらばおさよをなめると承知しないよ。来てもらいましょうか。何をするか。何をしている。貴様には関わりのないことだ。突っ込んでろ。叩けるぞ。よし、切ってみろ。安心しろ。竹光だ。え？着替えさせるんだからほらさっさと出ていくんだよ。なんだあいつは。文学さん、当分ここ使ってください。
おお、ここで傘を張るのか。まあすぐ慣れますよ。あの若い二人、一体何があったんでしょうね。わからん。橋の上にいた月宮万兵衛、表向きは海産問屋ですが、裏じゃ悪いことやってるって評判の男ですよ。密貿易の抜け荷はもとより、大きな賭場をいくつも持ってて悪戦を稼いでるらしいですよ。あ、これか、あの女。おい、いいじゃありませんか。大丈夫か。はい、おかみさんが親切にしてくださいまして。昨日あの連中は何であんたたちを襲ったんだ。え、私にも分かりません。分からん。何か言えない事情があるようだが。あの、新之助さんは。うん、川島の方まで探してみたんだが、残念ながら。私はあの人一人を頼りに生きてきました。それなのに亡くなられては。新之助さん。誰だ。おや、お目覚めですか。お前は。あんたの懐のものを吸った女だよ。あ、そうだ、己返せ。まあまあ、乱暴に動くと傷に触りますよ。返せ。返さないと切る。私を。そんなことができるんですかね。川下で気を失ってたあんたを助けてここに連れてきて、傷の手当てをした私を切るんですか。え、まあ少し落ち着きなさいよ。この寺はいつも私が使っているところで心配はいりません。そうか、お前に助けられたのか。恩に着る。しかしそれはそれだ、吸ったものを返してくれ、頼む。それがね、あいにくなくしちまったんですよ。冗談を言ってる場合ではないんだ。それにあれはお前にとっては何の値打ちもない紙切れだ。じゃあないんですよ。え、私も狙ってるんだよ。何。日本財門が隠した埋蔵金の在りかを記した絵図面なんですよ。お前そのこと。35万両ですよ。35万両といえば千両箱が350。
大金よね。誰だって探すでしょうよ。あんたはあの知恵っていう娘からそれを受け取ったんでしょ。言う必要はない。そこまでは分かってるんですよね。ただあの娘が何者か、どこで手に入れたのか、それが知りたいんですよ。ただの巾着切りではないな。お前は何者だ。何者でもいいじゃありませんか。得体の知れない女に誰が言うものか。それじゃあこっちで調べるより仕方ないわね。おい待て、あれがないと士官が。研ぎには日がかかると言ったはずだ。分かっている。研ぎ代がいくらかかるか聞いておこうと思ったな。研ぎ代は結構だ。結構？どういうことだ。研がさせてもらうだけで研ぎ師冥利に尽きる刀だ。それは困る。いやせん。そうはいかん。あんたもしつこいね。それではこっちの気が済まん。まあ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 、まあ、この方はこの通りとっても正直な方なんだ。だから少しでも受け取ってくれよ。まあ、今この方は訳あってね、まあ、一文なしなんだけど俺が立て替えるよ。一両でも十両でも百両でも。大きなこと言い張って、おめえ例の埋蔵金でも掘り当てに行くつもりかい。埋蔵金？あんな公爵士の話誰が本当にするもんかい。公爵士見てきたような嘘をつきさ。なんだその埋蔵金っていうのは。その日本財門がね。誰だそれは。な、知らないんですか。しょうがねえな。日本財門っていうのは東海道を股にかけて調量ばっこした大泥棒なんですがね、盗んだ金を35万両なんだそうです。それを手下の鬼火の弥平太に命じてどこかの離れ小島に隠したんだそうですよ。その後二人は捕らえられて貼り付け柱のついと消えたが、その所在を書いた絵図面があるということが言い伝えられていて。なんだよ、お前だって公爵士の話よく覚えてるじゃねえかよ。いやな、作り話としちゃよくできた話だと思ってさ。しかしもう七八十年も昔の話を誰が本気にするもんかい。大変だよ、知恵さんがいなくなっちまった。この白井五郎左衛門を測ったのではあるまいな。昨日は一日中貴公の来られるのをこの旅籠で待っていたのですぞ。申し訳ありません、ご家老様。よんどころない事情で来ることができませんでした。では早速絵図面とやらを拝見しましょうか。それが今私の手元にございません。何？手違いがございまして、それを申し上げに。約束を本文になさるつもりか。いえ決して。あの絵図面は長年我が殿が探し求めておられた品。それを所持する者は百国にて召し抱えるとのお墨付きもいただいている。貴公が見つけたと申したのでこうしてわざわざ出向いてきたのだ。仕官されたくはないのか。いえ、それが望みで。では必ず。
でないとわしの面目は丸つぶれだ。必ず持参いたします。今しばらくのご猶予。ねえ旦那、私あれがないと困るんですよ。だから来たんです。油紙の中は紙切れだけで金なんかなかったぞ。なんであんなもん見たんですか。 いかんか。あれは私のもんですよ。嘘をつけ。あれは盗んだもんだろう。返してくださいな。捨てた。嘘。俺は嘘を言わん。捨てたも同然だ。旦那も強情だね。いいよ、今夜は帰りますが、これでおしまいと思ったら大間違いよ。おい、名前ぐらい名乗ったらどうだ。おさらば、おさよ。心配したよ。すみません、勝手して。新之助さんがいらしてるんだ。新之助さん。知恵、知恵はここしか帰ってくるところがないと思い来てみたのだ。私も生きていらっしゃるならここだと。でも長くいるとここも危ないわ。あの月宮という悪党がまた来るかもしれない。しかし他に行くところもない。私が助けてもらったうちに行きましょう。あそこなら。
していた。はい、お世話になりましたのに勝手をしまして、私新之助さんを探しに。乾新之助です。知恵が危ないところを。まあお入りなさい。私半年ほど前に知恵と知り合い、夫婦になろうと約束しましたが、何分浪々の身、あちこち仕官の道を探しておりました。そんな時耳寄りな話を聞いたのです。実は私から申し上げます。あるお大名が埋蔵金の隠し場所を書いた絵図面を探されていて、それを持参した者を召し抱えると。それを知恵が持っていたのです。知恵殿は。私、日本左衛門の配下で絵図面を描いた鬼火の弥平太のひ孫にあたるんです。身寄りのない私を養女にして育ててくれた居酒屋の主人にそのことを聞かされて驚きました。それに亡くなった母の形見の品からその絵図面が見つかったのです。その大事な品を迂闊にも盗まれてしまったのです。しかも何故に知ったか、月宮という怪しげな男にも狙われて。ちょっと聞くが、その絵図面っていうのはこう。馬鹿さん、問屋に傘を収めなきゃならないんですが、できてますか。あ、ここ。あ、ではもらってきます。ではお邪魔しました。これです。こんなところに。ありがたい。早速白井殿に届けなければ。待ってたんだ。いいか、日本左衛門というのはな、本名を浜島庄兵衛といってな、尾張の出で俺とは遠い親戚にあたるんだ。だから日本左衛門が隠した金を俺がいただくのは筋が通っているはずだ。さあ懐の絵図面を渡してもらおう。渡さん。大変ですよ。絵図面はもう手元にないぞ。悪かったな。何のんきなこと言ってるんですか。絵図面は月宮に奪われちまいましたよ。では新之助さんは。取り返しに月宮に行ったよ。待て。月宮に俺が行く。私が案内します。文字傘を変えるぞ。無茶ですよ、傘で歯向かうなんて。工房は筆を選ばず傘張り剣法だ。
君は絵図面を返せ。しょうくれもなくまた来やがって。帰れ。おお、やろう。なんだてめえは、やられやがって。文句あるか。かたまれ。銀座さん、万学さんの刀取れてなくてもいいから渡してくれ。研ぎ上がってるよ。そいつありがてえ。いい仕事をさせてもらったぜ。次だよ。久しぶりだな。親戚なんて嘘八百さ。これさえあれば。これは俺が預かる。何をする。なんと俺を言っていいか。それを。いや、これは一応知恵さんに渡してやらねばならん。いや、その必要はありません。知恵には無用の長物です。え、はじめから私は知恵と一緒になる気など毛頭ありません。絵図面だけが欲しかった。仕官がしたかっただけだ。聞いていたのか。これをどうする。私もいりません。では私。間違ってる。男と女の絆がこんな紙っきり一枚で。こんなの俺が処分する。
あれは。え？あれは私が書いたの。え？嘘だろ？あんたがあんまりしかんしかんと言うから。鬼火の弥平太なんて誰か知らないわよ。大体埋蔵金などというものは人間の欲が尽くですか。妄想だ。旦那、実を言うと私は公儀の隠密でしてね。そうか。近頃あちこちで伝わっている埋蔵金の真偽のほど調べるよう命じられたんです。今度のものも偽物かな。そんなことどちらでも構わん。まあそれで旦那ともお知り合いになれたんですけど。旦那はやめてくれ。名前がある。万学。万学、強そうな名前ですね。そうだ、強いぞ。宿代も払えのに米の飯を食っては申し訳ないと思ってな。女房と子供は俺の帰るのを待ってるんだ。借金がかさみまして、これから果たし合いをいたします。え、よくもよくも。万学の一生をお伝えください。